明日は休みけれど。待って待って待って、なんで後ろの映像葬式なの？この歌もっと明るい歌じゃん。人死んでるしさ、葬式の映像やめようよ。消そう消そう、中止中止。しかもなんで俺死んでんのよ。俺死んでねえし。違った。Hello， 有快递啊？没有锁，没有锁，进来。哦 ，OK OK。放那边，放那边。哦，不好意思，走错门了。放那边，放那边。继续。Ready go，mi pen滋滋滋滋滋滋，mi pen agakus念念念，mi pen 哇的。